ここを抜けて釣り場へ行こう。真ん中山の中に生きてるようなところ。よし。おお、よし。ああ、落ちた。うわ、帰っていく。よいしょ。OK。ようやく1匹。いや、粘った。OK。ようやく1匹目。OK。日陰におるかなと思ったら結構流れある方にいました。よいしょ。よし、OK。よっしゃ、2匹目。OK。ちょうどいいとこにかかってる。よし、OK。おっしゃー、3匹目。あ、落ちた。 OK。 3匹目。 OK。 いやー、楽しい。
サイズはだいたい20センチ台。本日4匹目。 OK。 よっしゃ、終わろうか。終わります。今日の動画はこれにて終了。またちょっと別のスポットとかいろんなところ行って探っていきたいと思います。てかもうめっちゃ暗い。ご視聴ありがとうございました。今日は最後ラストにいい感じに釣れてね、満足。ではまた次の動画でお会いしましょう。映ってるかな。バイバイ。オッケー、よっしゃ。朝一のバス、朝バス。33.5円。口同時の。33.5でございます。せやな。オッケー、よし。